どうも、おはこんばんにちは、ホビドワです。ダークソウル2プレイ再開していきたいと思います。さて、ここに人がいるんだけど、ちょっと話しかけてみようか。お客さんだ。いや、気持ちを求めてやってきたのかい？あ、じゃあそれで。そうだね、でなきゃ本当に来るもんか。じゃあ君は泥間に身を捨てたいんだね。どうしますか？イエス。それじゃあ君は多くの血が必要だ。君と同じ不死の血がね。金を持っているほど簡単なことじゃないかもしれないよ。で、どうするんだ？それでも口の契約を結ぶかい？イエス。へえ、なんだか俺少しつまらない君、僕はもう少し君の本音が聞きたいね。僕は思うに君は血が欲しいんじゃない。血にまみて汚らわしい癒やしい自分みたいんだ。そうなんだろ。さあそうだって言ってくれんや。イエス。とりあえず契約、新しいやつ取りましたよ。なんとなくだけど取っとこう。契約を交わしました。そうなんだ。素敵だ、なかなかだよ。じゃあ君はもう泥前に使える戦士だよ。この血の証をあげるよ。血の印を手に出さ、血の戦士の出来上がりだ。気になるできるって信じてるよ。あはははは、とのことだ。いや、調子はどうだい？何が欲しいんだったらさっさと言いなよ。はい、なんか売ってるよ。お、大釜とか売ってる。面白いな。指輪、柔らかな指。侵入されやすくなる。なるほど。漆黒の壺。おお、馬鹿して闇ダメージを与える。銀のタリさん、場所にふさわしい何かに変身する。赤いサイン、ろうそく、侵入サインを書く。他のサインに侵入する。お、いいね。まあ、どっちでもいいよ。ふふふふふとのことだ。さて、ではバグやってないで進むか。試合の相手を探しても、そう、こんなのがあるの？試合相手を見つけました。霊体となり、試合場に移動します。ちょっと予想外だった。ごめん、バトルするつもりじゃなかったんだけど、ちょっと死んでくるわ、俺。なんか、試しに触ってみただけなんだけどね。やっちゃったぜ。お、別れになったぞ。アレクサンダーとの試合を開始します。はい、おいで。一礼、手を振る。どこだそのアレクサンダーさんは。やってまいりました。おっとおっと、ラグってるな、めちゃくちゃラグってるな、めちゃくちゃ。当たってるのに当たってなかったよ、今。ほら、ザ・ラグ。おっと。はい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 、さあ、おいで。おいでおいで。おいでおいで。逃げるよ。めっさ逃げるよ。お前、何武器持ち替えたけど。痛い。さすがにラグは辛いわ。ラグはないわ。痛いわ。ないわ。それないわ。あ、俺、あれ装備してねえわ。例の副装備。装備にチェンジしたいんだけど、余裕ないな。このゲーム回避おかしいぐらい早いよね。いたった。ああ、はい、予想通り死亡です。なると思ったんだ、アレクサンダーさん。じゃあね、じゃあね。はい、まさかの、ここってあれか。じゃあ普通に対戦をするところ、前にもあったんだよね、そういうところ。試合に挑む。あ、マジだ。あ、試合に挑んでも何もなくならないのかな。絶望。ここ、試合をする場所ですよ。で、終わりかな、これは。試合に挑む。っぽいですね。下の方見てみよう。ここは、チャリオットと前回戦ったところで終わりか。じゃあ何もないですね。まあ、これはちょっと予想外だったけど、まだ行けるようなところを知っているので、まあよしとしよう。行けるところっていうと、覚えてるでしょうか。こっちのね、前回訪れていた狩猟の森の別の道に確か行けそうなところがあったので、そちらではないかなと思います。まあ行ってみようぜ。しかし、試合をできるってのは面白いな。そういえば先ほどもらった血の印をちょっと見てみよう。血の印。この指輪に特に意味はない。誓いの本質はそれを望む者の心の本来のありようなのだから。
記憶結んだもん、血にまみれて欲望の思うは、ただ他の世界の主を抱負る。いいね、そういうのは。ちなみに、ここの上のやつ、倒しすぎてて現れないようになってたんだけど、あ、やっぱ現れてねえや。さて、では質問。覚えてるでしょうか、前に進んでて、ここボスっぽいから違う方向行こうぜって言って行ったところにボスがいたからね、今回。なので、そちらの方に行ってみよう。あそこの地形上だかなんだかは、もしかしたら何かおいおいあるのかもだけど、今は無視でいいだろう。さて、前回どうやって進んだんだったか。来いよ、ブラザー。今だー。はい、オッケー。ちなみにここら辺まだ取ってないアイテム結構ありそうなんだけどな。まあ今のところ気にせずにじゃんじゃん進もうか。上の方を登ったところだったっけか。進もう。先ほどの倒したデカブツ、もう一体あたりここら辺にいた気がするんだけどな。どこだったかな。不意打ちだったわ今のは。ハーベルのおかげでだいぶボイルが高くなっている。ほぼ腕以外はもう全部ハーベルですからね、なんやかんやで。強靭性が高い高い。さすがにプレイヤー対プレイヤーでは防御力はあまり意味をなさない感じなので、速い方が、軽い装備で速い方がいいのかもだけど、攻略する分にはかなりいいよね。敵が現れるところは関係ない。さあ進もう。あっとな、あっとな。よし、 OK。とかなんとかやってバカやってて調子乗ってると危ない目に遭うけどね。よし、この橋を渡った方だよな。そうそうそう、若干覚えてるわ。若干ね、若干。この先宝があるぞ。死という名の宝があるのだろうな。辛い人生から解放されるならいいが、不死だから生き返ってしまうからな。開く。ああ、確かに牢屋の鍵持ったけど、これだったのね。セーブポイントがあるじゃないか。あと誰かいるよ、向こう側に。ボンファイアリット。嘘だ、こんなところにセーブポイントがあるとは思わなかった。でも近くねえか。必要性をあんまり感じないな。不死郎、不死者がいるってことやね。話す。誰だんた。あの野郎が戻ってきたのかと思ったが、鍵を開けてくれたのか。これで外に出られる。あのクセロを必ず見つけ出してやる。誰さ。俺はミラのクレイトン。超武者修行して回っているところだ。この国は物騒なところだと聞いてきた。腕を磨くにはちょうどいいと思ってな。途中で男と一緒になったんだが、そいつがとんだ食わせ者だったのよ。隙をついて俺を殺そうとしやがった。ここで待ち構えようとしたら閉じ込められたってわけさ。俺としたことが全く道場踏んだ。あんたのおかげで助かったよ。どういたしまして。あんたも気をつけろ、ペイトって男だ。そうだな、変わった指輪を持っていた。それを見ればわかるはずだ。あのクソ野郎、殺しが趣味って感じがピンピン伝わってきたぜ。これも似たようなことをしてきたんだろうさ。殺した方が世のためだってものさ。やつは口がうまい、騙されるんじゃないぞ。こいつ言ってはなんだが、嘘つきっぽいよね。この先馬があるぞ。どういうことだよ。こいつが嘘つきっぽいんだけどな。そいつ殺すのが好きだったら、なんでこいつを閉じ込めたの。助けてくれ、つまり骸骨。どういうこっちゃ。さて行くか。ここだった。ああ、ここは骸骨が出たところ。あ、骸骨が出たところだ。で、先ほどの、あ、呪い呪い、何呪い、どっから呪いが出てきてんの。先ほどのやつを踏まえるんだったら、骸骨はおそらくだけれど、おそらくだけれど、あれなんじゃないかな。なんだ、笑い声がする。周りの誰かを倒すと出なくなるんじゃない。これか。これ復活するよね、明らかに。壊す。この先術使いに注意しろ。つまり術使いが骸骨復活させるってことだよね。周囲の術使いを全員倒せば多分復活しなくなるんじゃないかな、だと思うんだけど、どうだろう。いたいた、こいつだと思う。あと行ってる場所が、行こうと思った場所と実は違うんだけど、そこら辺はまあいいや。やべえな、術使いがどうのこうのじゃなくて、骸骨の数が多くて対処に困っています。だよな、さすがに1、2発入るよな。さて、しんどいけど、あれ、前回行ったところどこだ。一回ボスの方みたいなところ行ったんだが、どこ
から行ったかな、砂漠の国ウーゴの王家に伝わる鎧。いますよね、マギニウオ君。そっちじゃないですよね。ここから渡ってきた。右は橋がある。橋を進んだ先か。ちなみに3000ほどの中にあるので、ちょっと取りたいっていう衝動に駆られるけど、まあいいや。とりあえず先に探しておこう。ここがボス戦だったらそれはそれでいいんだけどね。しかしでけえ鎧にこのちっこい盾を持っているからちょっと合わないよね。はい、強靭性高いからそれに任せて殴ろうか。なんだこれは。お、足だ、足、足装備。ここからなんか行けるっぽいけど、このところ渡った覚えがないな。嫌な予感しか伝わってこないんだけど、どうだろうか。あれ、気のせいかなんか今煙が出たような。あそこ煙ってるな。なんだあれ。あ、煙じゃねえや。はあ、懐かしきかな。ここで死にかけた覚えが私はあります。おお、危ねえ。カメラが急に反転した。敵を狙うためにボタンを押したら狙わずに向こう側を向いちゃったよ。しっけしっけ。さて、ではスモーカー、あそこのアイテムなんとか取りたいんだけど、まあいいや。そんな今来られたら困る。投げナイフ入手。エストビンもいい感じで残ってるので、ちゃちゃっと進もう。さて、ここだってな、明らかにボス戦。Here we go! ということで行ってみましょう。ここが正解の道だといいな。行くぜ、デブ。デブだったよ。どういうことさ。やってまいりました、スケルトンの王。わーわーわー、ドン引きだよ。一体、まず、これ大量に出てくるってことでいいの？認識は。行くよ、スケルトンのミスターを。のげそるのか、お前。ハベルの鎧最高。リバーハベルの鎧。見て、この、なんとか持ちこたえてますよ。外したよ。かっこ悪いね。やばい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 、雑魚敵が来るとは思わなかった。やばい。ちょっと一回回復。間に合うか？OK。 このスケルトンズも含まれてるのか、この HP に。含まれてる。ちょっと待って、一旦逃げる。一旦逃げるぞ。先手必勝ではないが、とりあえず逃げる。大量にスケルトンを倒しているのはいいんだが、ちょっと待って、こちらの方がいい。今回はいいね、こういうボス戦面白いわ。いつもとちょっと違う感じ。危ないけど先にデカブツを倒せてよかったよね。さて、ちょっと引きつけて、なんとか1体ずつとはいかないまでも何体かに、巻き込んで倒したいだよな。そりゃ来るだろうよ、でかいやつが。はい、 OK。 だいぶいけてるんじゃないの。よかった、ここ通れないかと思った一瞬。 OK。 後ろからの車輪、くるくる車輪。やばい、このままでは巻き込まれて死んでしまう。一旦距離を置いて回復だ。間に合うはずだ。とりあえず一体外した。いけるぜいけるぜ、これはいけるぜ。車輪なんとかなんのよか。はい、残すは車輪のみではないね。はい、あと車輪だと思う。お、どうしたか、まさかのビクトリアチーベット。おお、よかった。てか今回ここ初回来た時に本当入らなくてよかった。絶対無理だ、エストビンがない状態で来てたよね確か。無理に地形はそりゃ。さて、倒しましたよ。ふう、
ではどこに行けばいいのやら。右腕確かに腕が大量にあるけど、どうしろと言うんだ。俺やった、だから太陽万歳。この先勝利が有効だ。でしょうとも。デブ、デブじゃなくてか、出たやつガリだよね、どっちかっていうと。俺はやった、よくやった。で右だ、あーここね。はいはいはい、やってまいりました。そろそろかかり火があってもいいのではなかろうか。レバー右、どこ、ここ引く。おほう、降りてきてますよ。行くぜ。ここどこなんだろう、もうどこら辺まで来たのやら。はいはい、落ちていいの。ああ大丈夫だ、階段ある。階段じゃないけどはしご、戻れないはしご。死んだ形跡があるんだけど、何と戦ってたお前ら。すごく嫌な予感がする。音が、すごい音がする。ほほ、これ毒か。毒だけどかがり火があるので全力でいこう。なにこれ緑になったよ。これはこれでいい感じだ。なんかバグったような色合いだよねマデューラまで戻ろう。で1レベほど上げよう。そろそろ体力が40になるんじゃないのか大丈夫かこんなに上げて俺。はい、ではレベルアップ。とうとう体力が40になりました。ここからちょっと筋力上げようかな。確か盾装備に必要なのが45らしいから、ちゃちゃっと45まで上げるか。どちらにしろ攻撃力上がるし。それでレベル的にはもう いくつ100までいってないんだ。93、かなり上がってるよ。でもこのゲーム普通なのかね、こんなに上がるの。俺がなんかやっちゃってる感じなんじゃないの俺。大丈夫かな。やはりこの腕を装備するにはまだまだ足りねえな。一旦これを装備するぐらいだったら、これを装備した方が軽い。ああギリギリだ、70になってしまう。ではしょうがない、このまま行こう。はい、で転送しようと思ったんだけど、ちょっと度忘れしてた。確か光る鉱石を持っているはずなので、ちょっとこう強化しようか、この羽ベル鎧を。ようちゃん、ちょっとアイテム買うで。このおちゃん何売ってたっけ、確か売ってないよね、光るやつは。売ってないね。防具の強化、喜んで。で、ああ、こっちじゃない。やーいっと。こっちこっち。で、現在使ってるハーベルの鎧なのだけど、こちらが足りないので強化できない。これ10ずつ上がる。約20。似たようなもんか。じゃあ、足で。足で1回強化。これで光る鉱石たちはもうなくなってしまったので、強化ができないですね。どこかで入手できるところを後々探してみよう。前作は本当後半の敵がドロップしたんだけど、今回ドロップしている敵を 見かけていないから取れるのやら。もしかしたら買うしかないとか、ドロップとか地面に落ちてるやつしかないとかかもしれないからね。では行きましょう。そうだ、どうせあれ持ってるし、スペル記憶でこちらにしとくか。ぬくもりの炎、ぬくもり火だね、炎ちゃうや。毒になりそうなところだしな、名前から察するに。まあ、大丈夫だけど。さて、女性敵ではないんだろう。一般の人か、こんなところにいるなんて珍しい。あんた旅の人？私はクロアナ、鉱石なんかを扱う商人をしている。ああ、ちょうど旅をしながら珍しい人が探してそれを売って歩いてるってこと。本当はこんな国に来るつもりじゃなかったんだけどさ。なんでだろう、気づいたらここにいたんだよね。ちょっとぼーっとしてんのかな。あはは、まあ、せっかくだけどいろいろ見て歩いてるの。珍しいもの探しながら。変なやつって顔ね。でもあんたの役に立ちそうなのもあるわよ。武器を鍛えたりするに使う人かね。露骨に欲しそうな顔しないでよなんかお題をいただけるならあげますよと。ほほ、かがり火の探求者持ってるこの人。あと鉱石微妙。闇術と奇跡、神婚と何これ。
生命の抜け落ちた死骸に働きかけ闇の炎で爆発する闇術爆発させるのか。それはそれは、かがり火の探求書は買った方がいいのかね。というかあんまいいもの売ってないな。この人じゃあここからいなくなるってことか。なんか潮時だからどっか行くとか言ってるな。町に来てくれるのかな。しかし色っぽい服を着ていますね。よし、バカやってないで済むか。おいおい、毒がめちゃくちゃ吹き出てるぞ。いけるのかこれ。てか歩いてるやついる。巨人いるわ。でけえの一体いるわ。明らかに巨人だろあれ。この前戦ったみたいな特殊なソウルドロップしてくれるやつかな。行くか。お前どうした。よく聞け。そうですよね、俺もそう見えるわ。壁に耳を当ててなんか聞こうとしてるようにしか見えないね。わーおー、ここ住むの俺。石よし、ソウルが出たってことは復活しないやつだ。素晴らしい。ってことで、ここにいるザコたちをまず始末してからじゃないと無理だろう、ここは。まずはと、しょうがない。重量がちょっとオーバーしてしまうがしょうがないだろう。行くぜ。ごめん、失敗。みんなには内緒だよ。まずは、下の方にザコから始末するか。俺、あんまり狙い良くないんだよな。あ、動かねえ。よし、倒した。近づくとまずいやつらか。自分から襲ってこないということは。OK。こいつは明らかに自分から襲ってきそうだ。あ、上にコントロールしてるやつがいるぞ。あ！やべえ！やべえやべえやべえ。死んでしまうところだった。危ねえ。何あれ、闇術か。いけるかここから。待ってね、いける。弾は大量にあるのでこのまま狙っていきたいな。角度調整しやがった。来ないこと言うの。来ないな。ならば問題ない。こうやって倒す分には強くないよね。いや、ほんとこのゲーム遠距離攻撃とか考えてやると簡単というかだいぶ楽になりますね。これだって近くに行って倒すんだったらすげえ辛いぜ多分。はい、倒した。あ、後ろのやつ落としてくれるのね。で、一応これを外しそうと思ってたんだけど、まずこいつをなんとかした方がいいな。これで終わりか一応ぽいな。あとは俺が下の方に行ったら突然動き出すスケルトンがいなければ万々歳なんだけど、多分いるだろうな。毒はもう当たると思っておこう。はい、スケルトン音がした。戻ろう。毒状態になる前に一旦戻って誘ってやっちまおう。ヘイッと。毒状態になるのはいいのでこのまま行こう。気がけのソウル、多分いい道具ないだろ。ここあったらいいけど多分ないでしょう。気がけのソウル、はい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 と。スケルトンさんいらっしゃい。ちょっと強いっすねこいつ。やばい嘘だろ、死ぬつもりではなかったんだから。毒で HP が減ってたのとこいつの攻撃が当たってしまったのが予想外だしょうがねえ。さてと、今回はボスも倒したことだし一旦ここで切らせていただきます。次回もこのままここを探索しようと思うよ。ちなみに後ろの方の狩猟の森側の方にも探索していない場所が何箇所かあるので、そこをおいおい探索してもいいかもしれないですね。さて、後で見ることにしよう。では今回はここまで、また次回でお会いしましょう。ホビドワでした。